狂言劇場その9、その総合演出と出演をいたします野村萬斎です。出演をします野村祐樹です。狂言劇場というのは、650年歴史があると言われている、伝統芸術の一つである狂言をですね、舞台芸術として捉え直して皆さんに楽しんでいただくというそういう企画でございます。その9ということですか、9回重ねてきましたけれども、狂言がいかにですね古典としてこう片付けているかもしれませんけれども、一つの舞台芸術であるかということをですね、再認識していただけるチャンスかと思います。何より、普通の能楽堂とは違いましてね、屋根もない、普通の演劇をやっているこの世田谷パブリックシアターでご覧いただくことで、狂言って演劇なんだっていう、そういうこともね、非常に認識していただけるのではないかと思います。そしてその時に、こんなに日本の舞台芸術たる狂言にはいろんな知恵があるんだなとかっていう、そういうことも気づいていただけたりすると幸いです。他の舞台芸術と同じところもあれば違うところもある、そういう中でですね、いろんな刺激を受け取っていただければ幸いに存じます。汝を呼びに出すは別のことでない。もし鏡と申すお方、下戸でござりましょうお方に、幹を食べられよとは申し訳ないことでござった。ここは身どもが一つ身代わりとなってお助け申そう。そして今回はですね、ホラ侍というシェイクスピアを元にした狂言と、アユというですね、池澤夏樹さんがお書きになった小説を元にした、新作の狂言、これが2つの軸となっております。シェイクスピア、400年ぐらい前の、イギリスの作家でございますけどね、有名ですよね。その狂言というやり方で料理するとどういうことになるのか、
シェイクスピアに詳しい方はねご存知かと思いますけれども、シェイクスピアが演じていたグローブ座っていうのはね、能舞台と非常に形が似ているんですね。でその似ている近似値というものを感じながら、本当にねシェイクスピアの時代というのは狂言ものもそうなんですけどね、正面互換なかったりして全部会話で今どこだとか時間は何だ朝だ昼だとかって言ったりするという意味ではね、本当に共通してるんですけども、まあ、それを現代ならではの、舞台演出を加えてですね、照明効果、多少なりと音響効果も使ってお見せするということでございます。それからアユはですね、国立能楽堂で新作として近年やっているものですけども、今回初めて能楽堂、能舞台を離れた劇場という形でさせていただきます。アユが焼かれる様などもね、狂言ならではの楽しさでお届けしますので、やっぱり狂言って普通の演劇よりぶっ飛んでんなというふうにもね、思っていただけるのではないかと思います。まあ、とにかく、まあ、コロナかということで、非常にこう閉塞感漂う世の中ではありますけども、劇場は感染対策を本当にしっかりしておりますし、ぜひ劇場においでいただければと思っております。狂言劇場その9ホラザンダイアユは6月18日から世田谷パブリックシアター主劇場で開催されます。皆様のお越しをお待ちしております。